こんにちは。国勢最強中の人です。今回は皆さんから寄せられた国勢の育成に関する相談にいくつか回答する動画になります。100件以上の相談をいただきました。今回はその中から上の3つの質問に対し回答し解説していきます。それでは早速順に回答していきます。相談1。国勢持ってないけど国勢好きな人です。仮に手に入った場合、やはり無凸は物理型運用で雷型は厳しいでしょうか。無凸国勢でも雷型運用はできるのかという質問ですね。この質問かなり多かったです。結論から申し上げると、無凸でも雷型国勢の運用ができます。なぜなら、私自身、無凸雷国勢メインで、螺旋12層をクリアしたからです。今回は、無凸雷国勢メインで、螺旋12層を星9初クリアした動画を持ってきたので、どの程度火力が出るのか実際に見ていただけると幸いです。それでは、雷型国勢を強く育成するためにはどうしたらいいのでしょうか。また、雷型国勢で運用する場合、物理型と違い、育成する際に注意すべき点が何点かありますので、次はそれらについて説明していきます。まず、雷型は、銃撃だけではなく、元素スキル、元素爆発の火力も出せるように育成する必要があります。それは、つまり、物理型と違い、通常攻撃、銃撃ダメージバフ、物理ダメージバフに頼れないことを意味しています。それでは、元素スキルと元素爆発の火力を上げるにはどうしたらいいのでしょうか。国勢自身で火力を上げる方法は以下の3つです。元素スキルと元素爆発の添付レベルを最低9まで上げ、スキル倍率を上げること。雷ダメージバフをちゃんと確保すること。攻撃力と会心率、会心ダメージをすべて均等に上げること。これすごく重要です。また、どこまで数値を上げたらいいのかの目安となる目標ラインを画面に載せました。今言ったことをすべて達成することで、無凸でも元素スキルや元素爆発の最後の一脚で高火力な会心ダメが出るようになります。それではまとめです。雷型国勢の育成はかなり大変で、物理型と違い大基盤性型と言えます。ただし、信じ続けて育て上げると、無凸でもつよつよ国勢ちゃんになるんだよ。続いての相談はこちら。雷型国勢を育成途中なのですが、雷型国勢だと誰を編成に入れたらいいのでしょうか。できるだけ星4キャラを紹介していただけると嬉しいです。雷型国勢と相性の良い星4キャラは誰なの？という相談ですね。この相談も多かったです。まず、キャラ紹介をする前に、味方の保図による雷国勢の火力底上げの基本的な手順を紹介します。最初に、敵の雷元素耐性を下げます。次に、国勢の攻撃力や雷ダメージバフを底上げします。最後に、国勢の元素スキルや元素爆発を使用します。これを参考に、国勢と相性が良いキャラと言えるのが、攻撃力バフを負けるキャラ、雷元素耐性を下げることができるキャラ、雷ダメージバフを負けるキャラなどが該当すると言えます。それでは、星4キャラの中で該当するキャラクターを一つずつ紹介していきます。まずは、元素爆発で、味方の攻撃力を上げることができるベネットです。また、回復役にもなるので、かなり貴重な存在です。詳細については、一時停止など、各自していただき、画面の説明文をご覧くださいませ。次に雷元素耐性を下げることができる星4キャラの紹介です。代表的なキャラと言えるのが、スクロースです。生物、水力の影4セット持たせることにより、雷元素付着時における拡散で、雷元素耐性を下げることができます。
また、元素スキルや元素爆発に多少の吸引能力があり、少しは敵をまとめることができます。これにより、国星の元素爆発が複数の敵に当てやすくなるので、相性はいいです。また、貫突前提になってしまいますが、北斗も雷元素耐性を下げられるので、候補には入ります。詳細は、また、画面の説明文をご覧ください。では、最後に雷ダメージバフを負ける星4キャラを紹介します。こちらも貫突前提になってしまいますが、貫突スクロースです。元素爆発で、雷に元素変化が起きた時に、雷ダメージバフを 20% 上げることができる、国星にとって貴重な存在です。それでは実際に、国星、ベネット、スクロースの編成で、戦ってみたいと思います。無双の風、安全距離、痛い。みんながそばに逃がさない。マッ続いて、今回取り上げる最後の相談になります。元素爆発がひたすらにかっこいいので、バージョン 2.0 で絶縁にして、小雲、ベネットと組ませて、ひたすら元素爆発しようかなと思ってるんですが、火力の伸び方としては、絶縁は期待できるんでしょうか。今は怒りと剣闘士です。モナはどこ？新生物、絶縁の旗印と国星との相性はどうなのっていう質問ですね。これは、個人的に、すごく興味深い質問だったので、取り上げることにしました。また、これに関しては、まだ、未実装のため、考察の範囲で、解説していくことを頭に入れていただけると幸いです。最初に、自分の中での結論を言いますね。元素チャージ効率が上がる武器を、装備した雷国星の最適生物になる可能性があると考えています。特に天空の刃は星5武器で基礎攻撃力が高く会心率アップのおまけ付きです。また全体の火力はそこまで下げずに元素爆発の火力を上げることができるかもです。ちなみにレベル90天空の刃と絶縁4国星で元素チャージ効率は 175.1% 以上になり、元素爆発のダメージバフ 43.8% を確保できます。ただ、一つだけ疑問が残りました。それは、国星の固有添付により、元素爆発と同時に、元素チャージ効率が 15% アップするが、これは4セット効果に反映されるのか、ということです。これについては、実装されて試してみないとわからないかもですね。それでは、まとめです。絶縁の旗印国星は、実用性のあるビルドになる可能性はありそうです。ただ、攻撃力不足が懸念されるため、星5武器やベネットの元素爆発で補助する必要がありそうと感じました。今回の動画は以上になります。感想や疑問に思ったコメントなど、どしどしお待ちしております。また、今回の動画で回答できなかったものは、別動画で回答してますので、興味ある方はそちらをご覧ください。それでは、ご視聴ありがとうございました。